皆さんこんにちは、ギター屋さん栗田大輔です。今日はオープントライアドの前回やったね、オープントライアド、スプレッドトライアドの続きなんですけれども、あのスプレッドトライアドをですね、実際のコード進行に当てはめるとどういう風に弾いたらいいのかっていうね、レッスンをしたいと思います。はい、ぜひ前回のね、動画、あのまだ見てない方はですね、前回の動画を、ご覧になってからこちらの動画を見ていただきたいんですが、その続きなんですが、オープントライアド、スプレッドトライアドは何かと言いますと、こういう形でしたよね。C ですね、今 C の3和音。この3つの押さえ方。はい、でこれをですね、じゃあ今日は何かあのコード進行で弾いてみましょうということで、じゃあシンプルなコード進行で、例えばこんな Dm7 キー C でやった方がいいかなと思いますね。キー C で Dm7 で G7で、Cm7 251ですね。251進行、251。はい、で、じゃあまあ、2に戻るときに5 of 2 5 7 of 2で A7 も打ってみましょうか。 A7 なので Dm7 G7 Cm7 A7、この進行、この進行でオープントライアド、スプレッドトライアドを使ってコード進行を作ってみる、まあ、伴奏してみる、まあ、どうなるかと。じゃあここでですね、じゃあマイナーセブン、 Dm7 で何のメジャートライアドを弾けばいいのかということになりますね。 Dm7 から見て1音下の C のトライアドをDm7 上で弾くとどうなるかというと、 C のトライアドはここ C のトライアドですよね。4弦の5フレットから3弦の5フレット、2弦の5フレット、これ C のトライアド、ソドミですけども、これは Dm7 上で言うと何かというと、イレブンスフラットセブンナインスという音になります。非常にいい音です、マイナーセブンにとっては。この 2m7 にとってアベイラブルテンションは9th と 11th なので、ちょうどこの 9th と 11th が入ってくれてます。4度の音と2度の音、9th の音。なので、いいテンションが2つも入ってくれていて、ね、なおかつルートもなく、ルートはあまりいい音じゃないですからね。で、フラット7が入ってる。非常にだからこの、マイナー7にとって1音下のメジャートライアドっていうのはとてもいい音っていうことです。なので、Dm7 上でじゃあ、今回は、C メジャートライアドを弾きましょう。別にこれだけじゃないんですよ。他にもトライアド弾けるんですけども、今日はじゃあ C メジャートライアド。マイナーセブンの時は1音下のトライアドがすごく効果的にいい音になります。じゃあ Dm7 は C トライアド。じゃあ G7 はどうなるか。はい。これは今典型的な2-5-1という進行ですので、この5のこの G7 というのは、C メジャーに解決するコードですので、ドミナントコードですので、これドミナントモーションが行われてます。はい、このドミナントモーションしてるときには、オルタードテンションを使って、不安なテンションを使って、で、1に解決。これが、まあ、ジャズの醍醐味ですよ、というふうに前やりましたよね。ですので、オルタードスケールを使いたいので、テンションもオルタードテンションを使いたい。そしてじゃあオルタードテンションを使う時の、ね、このドミナントモーションをする時のセブンスに何の、トライアドが効果的かと、いくつかあるんですけども、じゃあ今日はこの G7 にとって、じゃあこのトライアドどうでしょう。はい、先ほどの半音上 D フラットトライアド、この D フラットトライアドは G7 上で何の 音になるかと言いますと、 G から見てね、この D フラットトライアド、ここさっきの半音上ですからね、 C の半音上、はい、これは G から見るとフラット9、はい、G から見ると、フラット5、まあ、シャープ4同じですね、でフラット7、
はい、これちょうどよくオルタナテンションが2つ入ってくれてます。フラット9は非常にね、あの代表的なオルタナテンションですからね。フラット9とシャープ4、いい感じでこう怪しいですね。すごく不安定な響き、解決したいですよね。はい、なので C のトライアド弾いて、D フラットのトライアド弾いて、じゃあこのワンコード、ワンコード何弾けばいいかと。まあ C トライアドでもいいんですけれども、 C トライアドだとね、 C メジャーの時に C トライアドだとなんかちょっと面白くないので、少し面白い響きにしたいので、じゃあここは G 弾いてみましょう。 G トライアド、 C メジャーの上で、 C メジャー7の上で G トライアド、これね G のトライアド。これは何の響き、どういう響きになるかというと、 G トライアドは C から見るとこの音はソの音なので5度、次がこれ3弦の4フレット、これは、メジャー7、そして、2弦のこの音はナインスですね。いい音ですね。いいテンションが入ってくれました。だから C メジャー7の上で5度上のこのG のトライアド弾くと C メジャーナインスになるんですね。いい音ですねこれね。はい、じゃあ最後は A7 はこれは何を弾けばいいか。でこれはでもこの A7 がやはり D マイナーに解決するって、これドミナントモーションしてるセブンスコードなので、やっぱりドミナント、オルタードスケールを使いますので、やっぱりさっきの G と同じなんですよね。だから G と同じ考え方をすると、 G の時に D フラットを弾けたから、 A の時はここですね、 E フラットトライアド、これが弾ける。難しそうですけども、皆さんね、あまり実音で考えないようにね、もうギターの指板上で考えましょう、形で考えましょう。もうこことこことっていう意味ね。あまり音の実音のこと考えすぎちゃうとわけわかんなくなっちゃうからね。はい。で、これをですね、実際に弾いてみると、でもね、これだとなんか、まあ、別にこれでもいいんですよ。じゃあ、例えばコード進行でゆっくり弾いてみると、C トライアドからね、3、はい。D フラット。G。E フラット。これでもかっこいいんですけどね。これは普通のトライアド今弾いてますね。まあソロのアイディアとかでよくこれ使いますけども。で、これをオープントライアドにするとどうなるかと言いますと、じゃあ例えば一つの例として僕が今どんどん弾いてきますけども、例えばじゃあちょっと、この伴奏なしで弾きますと、ね、C、D フラット、G、C、D フラット、C、E フラットとかね、違うパターンで弾くと、C、半音上がって、C、E フラット、C。アランホールザーズの曲みたいでしょ。これ今3音ずつしか弾いてないですからね。トライアドしか弾いてないですからね。3トライアドだけ弾いてるのに、こうね、 Dm7Gm7Cmaj7A7 がThank you.
れてみると、5で3音ずつだけでトライアドだけで弾いてみました。でも全然新しい世界が広がっていると思います。こういうことなんですよね。今前回の動画ではテンションを加えるっていうね、あのところも行きましたけれども、今全くテンションを加えないで本当に3和音だけでやってみました。でも非常に全然これだけでもサウンドします。なぜかっていうと、それぞれのルート の, あのトライアドを弾いてるわけじゃなくて、ちゃんと多角的なアプローチで Dm の時に Dm のトライアドとかね、 G7 の時に G のトライアドとかっていう風にやってるんではなく、ちゃんと効果的なトライアドを選んでるので、その時点で自動的にもうテンションが入ってくれてるんですよね。だからそんなにテンション入れないと興味深い響きにならないっていうことでもないので、ただのトライアドでも今みたいに本当にかっこいい響きになるので、これは全然あのまた新しいバリエーションがあの加わってくると思います。僕自身作曲面とかでもかなりあのこのオープントライアド、スプレッドトライアドっていうのは、イマジネーションもらっているので、今でもたくさん使いますので、ぜひ今日 の, あのアイデアっていうのもおすすめです。もちろん今のね、オープントライアドにさらにテンションを加えていっても全然まあいいとは思うんですけれども、はい、というわけで、今日はオープントライアド、スプレッドトライアドの応用編ということで2回目お送りしてみました。前回の動画と合わせてね、ぜひあの参考になっていただければ嬉しいです。はい、インスタ、ツイッターももちろんやっております。そちらもぜひフォローしてください。国田大輔 YouTube チャンネル、ぜひチャンネル登録をしてですね、これから、ギターレッスン動画もねどんどん上げていきますので、ぜひ楽しみにしていてください。はい、今日はありがとうございました。